シンデレラコンプレックスは、男性に高い理想を追い求め続ける女性の潜在意識にある依存的願望を指摘したシンドロームの名称です。童話シンデレラのように外から来る何かが自分の人生を変えてくれるのを待ち続けているとして、こう名付けられました。米国の女性作家コレット・ダウリングが1981年に提唱した概念です。ダウリングは著書において他人に面倒を見てもらいたいという潜在的願望によって、女性が精神と創造性等を十分に発揮できずにいる状態をシンデレラコンプレックスと表現しています。幼い頃から女性の幸せは男性によって決まると考え、シンデレラのように理想を追い求めるも、主婦をやっているうちに自主性を見失い、結果的に夫に依存し、自由と自立を捨ててしまうとされています。女性が自立を拒む要因の一つとして、白馬を狩る素敵な王子様ホワイトナイトがどこからか現れて、迷える女の子である自分を救ってくれるという幻想に取りつかれていることが原因といいます。加えてシンデレラストーリーへの宗教的な愛ともいえる象形は、裕福な家庭に生まれた女性がシンデレラになるための条件を生まれつき持てなかったといって両親を恨むという事例がありふれたこととして語られるほどに、洋の東西を問わない普遍的な現象として認知されてきたのです。また女子学生の場合、多様な人生の展望があることもあり、その時点ではシンデレラコンプレックスも独立と依存の二重性を持つことが明らかとなっています。このような無意識の依存欲求は、裕福な家庭で育てられた女性や高学歴の女性に多く見られるとされ、有能で仕事ができ社会的に自立している反面、他人に依存したいという潜在的な欲求が強くなるのだといいます。